こんにちは、速稼塾の久保です。いつも動画をご覧いただきましてありがとうございました。今回はですね、コメントが8件溜まっていましたんで、これにね、少しずつ返信を動画でお送りしたいと思います。それでは早速いきますんで、画面を切り替えますね。はい、これが私のね、YouTube のプレミアム画面になりますけども、8って出てるでしょ、右上に。ちょっとクローズアップしましょうかね。8って出てますよね。で、こちらの方をクリックするとコメントが出てくるわけなんですね。一番上見てみます。これはね、菅総理の特別定額給付金の動画についてですよね。こういうふうになってますね。簡単に出すと効果が薄れます。これは定額給付金の方ですね。固定資産税と自動車税で、すでにそれ以上を納税しています。火災や火災と自動車任意保険の方が高いです。以上ですかね。で、これはだから給付金を5万10万もらうよりも税金の方の方が高いということですよね。まあ、確かにそうですね。私もね、家ありますんで高い保険料を結構払ってるんですよ。で、車が5台もありますんでね、私自己所有のが。いやー、本当にね、いくら払っても追いつかないぐらいです。それから個人的なことですけども、私の場合は5万10万もらってもそれは税金で全然分取られちゃうんで、全然関係ないですね。ですんで、この5万円10万円っていうのは、今すぐにでも5万使いたい、10万使いたいとかね、支払いが滞っていて、5万10万で家賃を払いたい、借りたお金を返したいとかね、もう今日のご飯が買えないとか、そういった方にはすごく有効なんで、まさにね、この逆進性の高い税金というものよりも、これはね、直接国民に配るっていうのは、効果高いんじゃないかなっていうところもありますね。コメントを返しておきます。私もどうか税金高い返してって感じで言いましたかね。はい、1つ目のコメントは以上のような感じですね。2つ目ですね。はい、2つ目、これね、給付金は出ません。財務省の麻生が反対していますっていう声があります。確かにそうですけども、じゃあこの声でね、諦めて私たちも叫びをやめるのか、それとも麻生財務大臣がね、反対してるけども、例えばね、麻生さんの事務所に、ちょっと待ってくださいよっていうふうな嘆願をするのか、署名を集めるのか、活動をどんどん盛り上げていくのか、自民党若手議員に応援するのか、まだまだ打つ手はあるんですよ。ただ麻生さんがポロッと言っただけで、私たちはね、諦めるのか、その諦めるのがね、いつの間にか得意になっちゃったんですよね。そして肝心なのは、菅総理が、総理大臣でございまして、麻生財務大臣は一財務大臣でしかないです。一閣僚でしかないです。そして、副、総理ですよね。どっちが権力強いのかなってことですよ。そして、私たちは、こういうふうなね、権力者に要求を上げることができるんですよ。まあ、ですんで、この方が言われることももっともなんですよ。麻生財務大臣が言うから出ないかもしれない。でも、それに、もう屈服して、じゃあ諦めたってなると本当に出ないんですよ。で、どこまで私たちが食らいついていけるか。ね、経済情報の回転も、35万リツイートってものが一つの声になったのは確かだと思います。もちろんね、それが直接の原因ではないかもしれませんけども、国民が叫ぶのをやめたとき、国民が自分でね、これは無理だろうと思ったとき、それが私たちの試合終了なんですよ。ですので、私たちは自分から白旗を上げることはないと。私も自分の放送を通じてね、それを訴えかけたいと思います。状況は悪いです。でも、最悪の時こそ最善を取るべきではないでしょうか。ということで、二つ目のコメントに返信させていただきます。ごもっとも。しかし、私は一人になっても、叫び続けます。ということで、2つ目のコメント返しということにしときましょうかね。まあ一旦ここまでにしときましょうか。はい、ではね、今日はコメントを2つお返しさせてもらいました。特別定額給付金についてのコメント返しでございました。